皆さんこんにちは。モンキープランツの柳井です。今回はプランツ ID の新作が出たので紹介していきます。アーテックさんが作ってくれました。この3種類ですね。ハッピーバースデー、父の日、母の日。で、母の日が5月8日日曜日、もうすぐですね。で、これをお花に刺してプレゼントしたらお母さん喜んでくれるんじゃないでしょうか。子供たちの名前刻印してプレゼントも可愛いかと思います。